はい、本日はですね、知らないと損するダウンジャケットの選び方3選を紹介していきたいなというふうに思います。でですね、まあこれパッて見てもらったらですね、ダウンジャケットがいっぱいあるんですよね。それこそまあ皆さんもダウンジャケット持ってはるとは思うんですけども、あのダウンジャケットって着るダウンジャケットと、まあ着ひんダウンジャケットが出てくると思うんですよね。まあ1着しかない人は、いや俺1着しかないからもともと着ひんダウンジャケットなんか買わへんわっていう方もいらっしゃると思いますし、いや俺は5着持ってる全部成功してんねんっていう方もいらっしゃれば、俺はいつも買っても失敗してんねんっていう人もいると思うんですよね。でそれこそ僕もこんだけあって20着ぐらい確かあったと思うんですけども、それでもですね、やっぱ着るやつって限られてるんですよね。で逆に着いひんやつっていうのは着ないんですよ。でそれをまあご自身で分かってあえて買ってるんやったら全然いいと思うんですけど、なんかよう分からへんけども、選び方よう分からんねんけどいつも失敗してんねんなっていう人も中にはいてはると思うので、まあ、そういう方がですね、まあ、僕が20着ぐらい買ってきてだいたい10着ぐらいも着てないんですよね。だからまあそういう経験談を踏まえて、まあ、ここを選んでいけばまあまあ今考えれば間違いじゃなかったなっていうところをお話していきたいなと思うんですが、これがですねあんまり大きい声で言わん方がいいかなとは思ってるんですよね。っていうのもやっぱこれをですね言っちゃうと、アパレル業界の人らって服を売ることが仕事やと思うので、まあ余計なことを言うとですね、まあ売れんくなっていくと、まあちょっと困るはる人もいてるんかなとかって思ったりしたら、あんま大きい声で言わん方がいいかもしれないんですけど、まあ僕の動画を見ていただいてる視聴者さんにはですね、まあ僕の失敗談をお届けしようということになってますので、まあそんな感じでお話していこうかなと思いますので、今日の流れとしてはですね、まず最初に3つの特徴をまず発表していって、その次にその理由ですよね。なんでそれが選ばなあかんのか、それなんで見やなあかんのかという話をしてですね、次に失敗例、だからこれで失敗するんですってっていう話をして、ほんで終わりにしたいなというふうに思います。でまずは3つの特徴をね言っていきたいなと思います。まずもう3つパンパンパンと発表するとですね、まず1つは、タグを見るということですね。こんなこと当たり前ですってことなんですが、このタグを見た上でここを判断してくださいっていうのがあるんですね。でその次にじゃあ2つ目っていうのがサイズですよね。ジャストサイズで着るということになってて、まあまあそんなもん普通やろうってことやと思うんですが、これによってだいぶ温度っていうのが変わってくるんですよね。まあもちろんダウンジャケットの選び方してある方からしたら、そんなこと当然やろと思ったりするんですけど、中にはですね街中見てるとやたらオーバーサイズで着てるなっていう、こうサイズ感合ってないなっていうのがあったりするので、まあ、おそらくこの動画見てはる方にはいらっしゃらないと思うんですけど、まあそんなんがあって、で最後っていうのはですね、3つの裾を調節できるかどうかっていうのを見るんですね。ここを判断して、まあ、手首とかを見ていったりするんですけども、この3つ、タグをまず見る、ジャストサイズ、3つの首が調節できるか、この3つを見ていくんですが、それぞれの理由っていうのをお話していきたいなと思います。まず1つ目のタグを見るってことなんですが、まあ、タグはですね皆さん見てると思うんですよね。それこそ店員さんがうろうろしてる中に、このダウンジャケットこれいいやんと思いながら、店員さんが向こう向いた瞬間にピュッて見てですね、ちくしょう4万5000円か、消費税入れると小遣い超えるなとかっていうのってあると思うんですけど、まあ、そこのタグを見るのはもちろん見てほしいと思うんですけど、まあ、それはねご自身で見てもらったらいいんですが、それよりも見てほしいところっていうのが、ダウンジャケットで言うならまずはですね中綿なんですよね。で中綿が大きく2種類に分かれてるんですよね。まあ何かというと、本物のダウンジャケットだからダウンって書いてるのか、もしくはポリエステルって書いてるかって、大体この2つに分かれるんですよ。でまあまず1つ、ダウンっていうのは意味分かるじゃないですか。まあそれはダウンジャケットって言ってるぐらいからダウンでしょうって。まあダウンってあの水鳥のね生きてるところのこの綿というか胸毛腹毛ですよね、の毛を使ってるっていうのがダウンという名前になってるんですけども、もう1個のそのポリエステルっていうのもあるんですね。ポリエステルって何ですのってなるとですね、人間が作り出した綿なんですけど、極限までそのダウンに近づけてるんですね。めちゃくちゃ似せて似せて作ってるっていうのがポリエステルになってるので、値段からするとポリエステルを使ってるってことはそんなに値段も高くないんですよ。僕が知ってるポリエステルの綿の状態の中のダウンジャケットというか、そういうジャケットで最高のマックスって言っても10万いかないんですよね。で対してダウンジャケット、本物のダウンを使ってる水鳥のこのピヨピヨさんのこの腹毛ですよね、これを使ってるものに関してはですね、高いものやとほんまに100万近くいったりするものも中にはあったりするんですよ。でそれぐらい値段っていうのがだいぶ差ができてくるんですよね。だからポリエステルを使ってるっていうことはそんなに高くないであろうっていうふうに思うし、逆にダウンを使ってるってことは、あ本物を使ってるから高い可能性もある。もちろん安い1万円のダウンもあるし、逆に言ったら10万円のダウンもあるし、50万のダウンもあったりはするんですけど、ダウンを使ってるとかなり幅が広いんですよね。でまあそれに関してはダウンやから幅が広いかどうかで言ったら、またそこは話は変わってくるんですけど、一旦ここは話を置いておきましょう。まずとりあえずダウンとポリエステルがありますよと。ほんでどっち選ぶんだいっていうのを選ぶんですよね。ああじゃあ俺はダウンの方があったかい方がいいなっていう人はダウンを選んだらいいし、いやでも俺濡れたりとかすること多いからなとかっていう方なんかは中綿のポリエステルを選ぶんですよね。でそれこそですね、ここ後ろにずらーっといっぱいあるんですけど、これダウンのやつもこうやってあれば、逆に言うとポリエステルのやつもあるんですよね。で個人的にはどっちもいいところがあって、ポリエステルのやつはやっぱり洗濯機とかで洗えるっていうのはめちゃくちゃ良かったりするんですけど、ダウンはねその分取り扱い難しいけど、やっぱあったかいんですよね。やっぱあったかさを求めはる方やったらやっぱダウンを選んだ方が
いいと思うんですけど、まずはそのタグをまず見てくださいということになってて、なのでそれをどっちがいいか、自分はどっちが欲しいのかっていうのをまあ判断してもらって、やっぱ外で着ること多いから俺やっぱ濡れても大丈夫なポリエステルの方がいいかなってなってくると、必然的に値段もガーッと下がってくるし、逆にやっぱあったかい方がええやろっていうことであれば、ダウンの中でも幅広いので、じゃあどの価格層を狙っていくかっていう風になってくると思うんですよね。そやからアウトレットとか行くじゃないですか、ほなセレクトショップとかでダウンジャケット見つけますよね。お前このダウンジャケット 50% オフやん、めっちゃいいやん、買おうやってなったりするんですけど、ちょっと待てよ、まずタグ見よう、そういやあいつよとった、あの紫の金髪野郎がえとったぞ、タグまず見ろ、もうダウンが入ってるやん、これあったかい言うとったやつやなとか、あポリエステル、あこれ濡れてもええって言ってたやつやな、家で洗濯できるって言ってたやつやなってまずなると思うんですよね。まあ、なので最低限まずこのタグは見ると。ほんでもっと詳しいこと言うなら、あの別の動画とかで喋ってるので、今後僕の動画見てもらったらそういうのは喋っていくんですけど、まず導入としてはそこは最低見てくださいねと。そして次にはサイズ感ですよね、ジャストサイズを選んでくださいってことなんですけど、実はジャストサイズってピタピタのを選べっていうことではないんですよね。はいはいはい、どういうことなんやっていうことになってくると思うんですけど、それこそですね、ここにはいろんなブランドのダウンジャケットがあったりはするんですけども、それによってはですね、ものによっては同じ M サイズでもめちゃくちゃタイトやなっていう M サイズもあれば、違うブランドの M サイズは結構ゆったりしてる企画やなっていう感じがあったりするんですよ。だけどこれで重要なのがですね、結構ピタピタモデルやのにあえてオーバーサイズに着てはる人とかもいてはるじゃないですか。あれってあまりダウンの意味がなかったりするんですよね。やっぱダウンジャケットって隙間があればあるほど寒いんですよ。だからせっかくダウン着てるけどなんか寒いなみたいな、首元から風も入ってくるし、なんか腰からも風入ってくるし、このダウンジャケットあったかいとか言ってみんな着てんだけど、なんでなんやろなっていうのは、まずそもそもサイズが間違ってるってことになってくるんですよ。ほんで逆にオーバーでも合ってるサイズ感っていうのがあって、それはなんかブランドがね、もともと大きく作ってたりするので、見た目はめっちゃでかく見えるけど中はちゃんとびっしり埋まってるんですよね。だから隙間がなかったりするので、例えば僕のダウンジャケットでいったらこのダイワのダウンジャケットなんかが見た目のシルエット結構でかいんですよ。ボコってでかいねんけども、中の綿はしっかり埋まってるから隙間がないんですよね。だからゆったり着てるように見せたい方なんかは、こういったもともとオーバーに作ってるダウンジャケットを着る方がいいと思うんですけど、例えばバルトロのね、タイトに着るように作られてるダウンジャケットやのにあえてオーバーに着るのっていうとですね、まあ、要は F1 の試合とかレースあるじゃないですか。でスポーツカー絶対走ると思うんですけど、そこにハイエース行ってるようなもんなんですね。なんでそんなんで走りに行ってんのって感じだと思うんですけど、バルトロでタイトに着る前のになんでそのオーバーに着てんのって感じになってくるんですよ。でまあ別にそれでもですね、俺はハイエースも F1 に出たいっていう方もいらっしゃると思うので、それだとどうぞお好きにどうぞって感じだと思うんですけど、それぐらい、まあ、世間一般的に言うならば、まずはジャストサイズというか、まあ、その中でもパツパツ見えたくないんやったらパツパツに見えないようなブランドを選んでいくっていう形になってくると思うんですけど、じゃあその次の3つの首ですよね、これが何になるかっていうと、まずは普通のここの首、例えばこういった同じノースフェイスから出てるダウンジャケットでもですね、実はこの首の高さって違うんですよね。だから同じような形してるやんとかって思ってもですね、首から入ってくる風っていうのがもう全く違うんですよ。このキャンプシェラショートってこのね茶色の方あるじゃないですか、こっちの方はね結構首の高さがこう見えて低いんですよね。だから結構首の隙間から風が入ってくるんですけど、こっちのヌプシの方に関しては意外とね、これでパッと見たらわからないんですけど、高さが結構あるんですよ。だからあんま首の方から風が入ってこないんですよね。だから全く同じような形してるとしても、実は首元の規格がゆったりしてるとやっぱ風が入ってきやすかったりするし、でそれ以外にはフードついてるタイプとかあるじゃないですか。フードついてるタイプとかでバイク乗っちゃうと、もう風をねもろにこう溜め込んじゃうんですよね。だからこういうフードのないタイプとかやったら、しっかり風がね抜けていってくれるからあんま寒くないと思うんですけど、フードがあるとねしっかり風を中にこう入れちゃうので、まずより寒くなったりするので、バイク乗る方なんかはこっちの方がいいかなと思ったりするんですけど、まあそういった首元をまず見たりとか、次は手首ですよね。手首のベルクロあるじゃないですか。これがだいたい手首のタイプって3つぐらいあるんですけど、まあベルクロがまずあるタイプと、で2つ目っていうのがベルクロがあって、なおかつ裏側にはゴムもついてるんですね。これが多分一番僕としては使いやすいんですけど、ちょうどいい自分のサイズに調節しといて脱ぎ着もしやすいみたいなっていうタイプと、あともう一個がですね、もともとゴムで作られてるやつ、もう全部がゴムで作られてるから、まあ脱ぎ着しやすいねんけども、そのうち伸びてきたりしたらもう残念ですねっていう感じになったりするんですよね。まあこれが手首の仕様になってるかなと思いますし、で次は裾ですよね。これドローコードがあるかないかでえらい違うんですよね。だからここはファッション性とは大きく関わってこないんですけど、機能性にだいぶ変わってくるので、このドローコードがあるかないかだけで雲泥の差があるので、まあここを見ていくということになってるので、一番風が入りやすい首元、そしてやっぱ腰のところもしっかり絞る、そして手首のところもあるかっていうのをまず見ると、まあ、これが大事になってくるんですけど、なんでこれが大事かというとですね、僕よく外に出て T シャツ1枚でダウンジャケット着て検証動画よく撮ってるんですよね。でその時に一番感じるのっていうのが、数値の上下っていうのはもちろん大事な
なところで、あの温度が上がった下がったとかって言って胸にポケットのところに数値入れて測ったりしてるんですけど、それよりも体感温度があるんですよね。実際の数値は A の方が高いけども、体感温度的に言うと B の方があったかいわっていうのがあったりたまにするんですよ。でそれ何なんかっていうと、やっぱり3つの首元がしっかり風閉じてるとか、あと手首からも風入ってこへん、あと腰のところからも風が入ってこへん、これめちゃくちゃ大事なんですよ。それから選ぶ時なんかは、あこれ手首から入ってこへんかなとか、首元結構これあったかさけど余裕あるなみたいな、ほんな風結構入ってくるなとかっていうのを判断しておけば、まあそんなに買ってうわこれ寒いから着いひんなっていうことは多分ないと思うんですよね。まあ以上が特徴になってくるかなと思うんですけども、大体あのダウンジャケットっていうか、まあ服選びで失敗せへん方って、このダウンの場合に関してはこの3つ絶対押さえてるんですよね。まずタグ見て、あダウンの配合効果とかポリなんかとか、あ自宅で洗濯できるなとかってこう見た上で実際着てみるじゃないですか。ほんでサイズ感に余裕あるなとかってなってきたら、これだいぶ風入るやろなとか、あとは手首のとここれちょっと微妙やなみたいな、このゴムのとこやったらこれ今レトレックスなんですけどね、隙間空いてるんですよねってなってきたら、あこっから風入ってくるなみたいな、このフリース自体は暴風やからいいねんけども、このところの手首のとこから風入ってくるだけど、これに関しては調節するやつちゃうから、ちょっと真冬はきついなとかっていうのも分かってくるんですよ。ほんなら例えばこういったタイプのダウンジャケットはあんまり俺には向いてへんなとかっていうのがこう見えてくるんですよね。で逆を言えばですね、これさえ押さえておけば、ほんまにアウトレットとか行ったりとかしてもですね、なかなかそのちゃんと質を選べると思うんですよね。あこれは確かに言ってた通り基準通り選べば、あこう価格帯安い3万やのにこれでやったらめっちゃ品質いいやんっていうのも見分けれると思いますし、逆に1万やけどなんやこのダウンの質で1万もすんのみたいなのをこうなんとなく見分けていけると思うので、最低限この3つは押さえていって、まあそれ以外にやったらもちろん表の生地とか裏の生地とかいろいろ見るとこもあるんですけど、最低限この3つ押さえとかんと、ちょっとせっかくダウンジャケット買っても損しちゃいますせということになってますので、まあこの辺は僕自身買うとき結構あの判断基準の最低限にはしてるので、まあこれは僕の中で重要かなというふうに思いますということになってますね。はい。まあなので、まあダウンジャケットに100万円ぐらい使ってきたんで、まあある程度説得力はあるかなというふうには思うんですけども、それ以上っていうのはまあそれぞれの生活スタイルとかでやっぱ変わってくるので、こうバイク乗んねんとか徒歩やねんとか、あと雨の時着るねんとかっていう時によれば、まあ状況は変わってくると思うんですけど、最低限この辺は大事になってくるかなというふうに思いますので、本日はですね、知らないと損するダウンジャケットの選び方3選を紹介してみたという動画になってます。また別動画でお会いしましょう。ありがとうございました。